皆さんこんにちは。再生ありがとうございます。セガシーフォトセガシオリです。今回は私ののんびりな休日モーニングルーティンを撮ってみました。もうただただお家にいる日のモーニングルーティンなんですが、よかったら最後まで見てください。そしてこれね、今ベッドの上で SNS チェックをしています。今ね、動画に流してたのは私の SNS なんですが、まあ、実際にやっているのはこうみんなからのコメントだったりとか SNS 投稿だったりとかをチェックしています。そして私はね、レオくん話し飼いなので、いつもね朝レオくんが起こしてくれます。お腹空いた時とかね、結構顔の上に乗ってきて起こしてきたりします。で、このカーディガンなんですけど、前に着てた時にね、質問をいただいて、ジェラートピケのカーディガンになります。すごくモコモコで可愛いんですよ。ちなみにパジャマは星の子ちゃんからハワイのお土産でもらったレオパード柄のパジャマになります。お揃いらしい。嬉しい。で、まず私はね、起きたらリビングに行ってテレビをつけます。でね、このカーペット昨日届いたんですけど、レオくんがね、なんかふかふかですごく気に入ったみたいです。よかった。はい。で、そして朝起きたらまずお湯を沸かします。まあ朝はとにかくね、何でもいいんですけど温かい飲み物を飲むようにしてます。そして洗面所に行ってブラシをして、髪を全部ねオールバックにして、ちょっとね最近はすごく肌が荒れちゃっているので、しっかりと洗顔をしていきます。洗顔をしてから皮膚科でねいただいてる薬を塗りたいので、まずはしっかりと汚れを落としていきます。のままの洗顔は肌に優しいので、こう肌が荒れててもヒリヒリすることがないので使いやすいです。結構ね、肌荒れちゃってるとヒリヒリしやすいんですよね。で、化粧水を塗っていきます。こちらもね、ヒリヒリしない化粧水で、私はすごく好きで気に入っています。これを全体に塗っていって、ポンポンポンと優しくね叩き込むように塗って、そしてこの皮膚科でいただいてる薬を塗っていきます。まずこちらのオレンジのキャップは顔用なので、顔に伸ばしていきます。顔がね、なんかほっぺのあたりとか結構ね赤くなっちゃって、今日はねもう一日休みということでメイクはしないです。なので、もう薬をねしっかりとたっぷり塗って、もう明日はメイクしないといけないので、今日中に直すぞって思いながら、これ鏡に向かってますね。はい。で、こちらの白いキャップの方がさらに強い薬で体用になってます。これね、首とかみんなね、心配していただいてありがとうございます。最近の動画、薬をね、切らしちゃってたので、ちょっとね、赤くなっちゃったんですけど、こうやってね、薬を塗ればすぐ治ります。で、クラランスのリップでも、唇も乾燥がひどいので、メイクしない日でも、しっかりとリップオイルでケアしていきます。すごくプルプルになります。で、ちょっと体を伸ばしたりとかして、スキンケアの後は洗濯をしていきます。私はね、夜洗濯することが多いんですけど、1日家にいる時は朝しちゃいます。で、キッチンに戻って、紅茶ですね、今日はピーチティーにしました。これめちゃめちゃ美味しいです。ピーチティー大好きなんですよね。で、フランフランの福袋についてきたこの猫ちゃんの、マグカップを使います。これ小分けになってるのですごく楽ちんです。はい。で、デスクからパソコンも持ってきました。テレビも見てるんですけど、YouTube も同時に見たりして、もう見たい方を見るみたいな感じなので、テレビ見たり、まあ、YouTube 見たりしながら、温かい飲み物でね、ちょっと目を覚ましていきます。
い。でこれはねストレッチをしてるんですけど、本当にね朝起きてからストレッチすると全然一日のね体の動きが変わってきますね。だがしかし硬い。うん。はい。そしてお腹が空いたのでお昼ご飯を作っていきます。もう起きたのがね11時とかだったので、お昼の時間だったので、そのままお昼ご飯作っちゃいます。私最近ねダイエットもしているので、結構食べるものとか考えるようにしてるんですけど、やっぱりお肉が大好きなので、お肉食べたいってなった時にダイエットに詳しいお友達がいて、牛肉ならいいよっていうことで牛肉を炒めて、そこにしめじも入れて焼いています。で味付けもとってもシンプルです。普通にこういう粗挽きの胡椒をかけて完成です。もうこれだけ。でこれね大好きな糖質 40% オフの低糖質ブレッドがスーパーで安くなってたので買ってきました。ブレッド2つと牛肉のこの炒め物を食べた日は満腹感がずっと続いてくれます。で、ご飯食べた後はそのまま洗い物もしちゃいます。後でねやるってなるとめんどくさくなっちゃうので、洗い物してセリアのねマイクロファイバー布巾でさらっと拭いて、で洗濯がねちょうど終わっていたので干していきます。私は浴室乾燥なんですが、やっぱ楽ですね浴室乾燥は。で電気代とか高くなりませんかっていうコメントが来たんですけど、みんなどのくらいなんだろう、そんなにこうすごい高いっていうイメージがないので、そこまでなんじゃないかなとは思ってるんですけど、一応3時間30分くらいに設定して浴室乾燥をしています。でこれがですね、もうリビングに戻ってきて、フランフランのこのマッサージ機、持ち運べるやつなんですけど、すっごい気持ちいいんですよ。あったかくなるマッサージ機で、これねどんどん腰だったり首だったりに移動させてやってるんですけど、テレビ見ながらとかいつもやっています。はい、こんな感じでねまったりした休日でした。モーニングルーティーンとかナイトルーティーンとか日常とか増やしていきたいと思うので、その時はまた見てください。それではバイバーイ。今回も最後まで見ていただきありがとうございました。よかったらチャンネル登録、グッドボタン、概要欄のチェックもよろしくお願いします。それではまた次回の動画でお会いしましょう。